こんにちは。今日はですね、YouTube の方でコメントをいただきまして、金脈攻防戦についてです。質問は2つですかね。この 0% と破壊の違いは何かというのと、あとはルールと報酬を見せてもらいたいということだったので、そのあたりを見ていきます。まず、破壊とこのパーセント、この45とか18とかっていう風に出てるこれですな。何かというところから見ていくと、ちなみに僕は答えを知ってるわけじゃなくて、なんか画面見たらこんな感じでしたという動画です。パーセントについては、多分なんですけど、この 100% っていうのが破壊済みです。なので、何パーセント破壊されてるのかというのが、破壊値とパーセントになります。100% が破壊済みです。例えば、この LC01 っていうのを見ていくと、1、10、100、1000万、10万分の6万8000なので、パーセントを見てあげると、出るパーセント表示が、LC01 でしょ ?68% とかになってるはずなんですけど、LC01 が 68% ってなってます。こう、左下を見てもらうと、LC01 は 68% という風になってます。なので、これが高いほど破壊に近づいてる。まあ、破壊の割合っていうことでいいんだと思いますよ。LC01。10万分の6万8000。で、LC02 とかを見ると、10万分の、10万分の4万6224。なので46%とかになってると思います。LC02 が 46.2% っていう風になってるので、破壊値、どれぐらい破壊されてるかということだと思います。で、これ、破壊ってそもそも何って話を見ていくのは、このルールのところで、キングスペードは再び襲来し、中心エリアの施設を全部破壊しました。これは有識事態ですと。で、その後に銀行家たちが中心エリアを再建しましたが、保安官一派の不満を招きましたと。で、支店戦域はこの戦域を防衛陣営に招待して、共に中心エリアの守備につくことができますということで、まあ、最初に防衛派になった人が一緒に防衛したい人を陣営を選ぶってことですね。はい。ということで、破壊されたものを再建して、で、またそれが破壊されそうっていうことでいいんだと思います。なので爆弾が設置されていて、それを、やっていくんですが、防衛側と朝鮮側というふうになっていますよということです。この爆弾進行度というのが、防衛側が施設を占領すると、爆弾設置の進行度が減少する。爆弾解除速度というのがあるよと。ルールとしては、施設を占領して、破壊、要は爆弾の進行度合いを下げてねということだと思います。2分ぐらいでプラス93毎秒っていうふうにポイントが増減していくというところで、そこはシンプルに、防衛を入れればいいんだということかと思います。攻撃側は、占領をして、
爆弾の、設置速度を速めていくと。なので、このゲージを上げていく。で、ゲージが 100% になると破壊になる。爆弾の爆破ってことなんですかね。で、ボーナス効果は、攻撃側を見ると、1周目は速度が 30% 上昇とか、爆弾の設置速度が、増えていくという形になるんだと思います。でね、この集計時の破壊値っていうのはね、よくわかんない。基地とか戦略カードで、シーズン中に破壊値っていうのを言うじゃないですか。それの破壊値なのか、いまいちよくわかってないです。すいません。はい。破壊値が500以下の場合、7%。破壊値ってこのパーセンテージのことを言うのかもしれないですね。というか、パーセンテージというか、これが破壊値なんじゃないかな。この10万分の6万8000っていうのが破壊値なんですかね。で、これの数字によって、バフが変わるよということなんじゃないかなと思うんですが、さっきの画面どうやって出すんだろう。これが破壊値。防衛側破壊値が高いほど多くのボーナスの解放ができます。敵の破壊値が高いほど。この、さっきの、10万分のなんとかっていう数字なのかなが1010以上だととかってことなんですかね。これはちょっと読み解いてください。わかりません。攻撃側は爆弾の速度が上がる。防衛側は行軍速度が上がったりとかします、最初。で、中心エリアの戦闘値とか、そういうバフが出てきます。ここを押しても同じのが出ます。はい、ここを押しても、これはもう、報酬か。報酬はちょっと待ってね。破壊値をクリックするとこれが出るんで、爆弾設置で、ちょっと僕は国語は苦手かもしれない。破壊値。この何十万分のっていうのが破壊値なんだと思います。で、その時の進行状況によって、バフが変わるよということだと思います。1010、1080。条件が攻撃側と防御側で違うんだと思う。実際あんま気にしてコントロールできないからどうなのかなって感じですね。で、戦場のルールを先に見ますか。一定期間ごとにというのがあって、1周目は3分でした。3分に1回無料移設ができます。で、無料参加っていうのは、自分の今、始まる前の位置から戦場に入るとき。で、戦闘開始の30分前に移設が開始できます。なので、23時にイベント開始だったんですが、集合時間は22時30分でした。で、30分間の間にその施設への攻撃はできないので、場所取りをして、ゴニョゴニョと戦争をするというのが、始まります。それは戦役戦争も同じだと思います。施設の周りに、場所取りをしていくための時間が30分前からだよというふうになっています。で、30分経って戦闘が開始すると、この3分のカウントダウンが開始するんですけど、最初の1回、例えば戦場に入りました。
さあそこから移設しましょうの時は、そこは3分じゃなくて、そこは0とか考えるみたいなので、移設をしてすぐに他のところに移動できたと思います。なので2回目の移設、船長に入ってから2回目の移設以降はこの3分っていうのが見なきゃいけないです。左下に数字が出てます。で、兵力保証ですが、これはなんか勘違いされがちなのかもしれないですけど、1周目は意味がないです。っていうのは、毎週土曜日0時に、意味あったのかなわかんないんだけど、始まってないから、そもそも。第1週の土曜日の0時って始まってないから、リセットされたのかどうかわからない。ちょっとこれ見てみてください。これからやる人。はい。土曜日の0時に、これ、注意なのは、救急センターのクールダウンがリセットされるだけです。兵士が戻るわけじゃないです。なので、金曜日までに蓄積していた、救急センターの分がリセットされて即時、兵に戻るという感じです。なので、救急センターのレベルは上げてた方がいいですよという感じかな、ぐらいだと思います。で、行軍ルールが、戦役戦争とちょっと違う部分が、連続行軍ができます。連続行軍っていうのは、戦役戦争だと、一回出しちゃうと、それを、場所を変えるっていうのができなかったわかんないな。気がするんですが、もしかしたらあれ汚染地域に入ってたからかもしれないな。わかんないですが、とりあえず連続行軍っていうのができます。なので、敵を複数回殴るっていうのができます。それは戦役戦争もできるか。多分、でも汚染地域云々が書いてないな。ちょっと試してみてください。これからやる方。戦闘期間中の行軍速度は 70% 低下なので、速度には気をつけましょうという感じだと思います。今、戦場のルールを見てました。はい。でも、カードでブーストしてれば、ブーストはできたと思うので、行軍速度アップはしてもいいんじゃないかなと思いますが、僕はカード使いました。ただ、時間が1時間で長いので、どのタイミングで行軍速度をアップするかっていうのは、使いどころが難しいなと思います。で、日程ですが、要は、周りから解放していきますよというだけだと思います。大統領とかは、この最初のところの陣営結成の時に、指定戦域で誰と一緒に防衛するかっていうのをやんなきゃいけないですが、それ以外の人はやることはないです。それ以降もフェーズが進んでいくだけで、期間が変わったから何かするというのはないです。戦場については、この青いところが第1周、LC03 とかね。で、MF01 が、次の2周目、ゴールデンパレスが3周目。攻撃対象が変わるだけだと思います。はい。で、戦況で、こういうのが見れます。第1週はこの LC01 とかをやっていきました。で、ちなみに、LC01 とかには、防衛報酬っていうのが、設定されています。で、報酬がいつ受け取れるかっていうのは、わからないです。その時ごとに出てたのかな？ちょっと受け取ったかどうかね、わかんないです。でも、1週目はここってなってるので、1週間ごとに出るんだと思います。
で、達成っていうのはという前に、ちなみに、この LC なんとかっていうのの周りには、爆弾解除速度のバフを与える砲台がありますので、砲台で攻撃をしつつ、バフを得るという感じです。なので、地図を見ると、1、2、3、4、5。この5個のちっちゃいところがあって、クリックできない。ちっちゃいやつがあって、この砲台付きのところがあるっていう感じですね。なので、守っていくのはこの必然的に LC なんとかと、次も見ていくと、MF があるじゃないですか。周りにこの S があるんですけど、これも防衛報酬は設定はされてるんですが、されてるだけで、バフが効いてくるのがこの MF103 2周目はね。で、その時は、破壊値が2200増加するっていうのがありますね。これが、さっきのなんかあれなのかな。破壊値によって攻撃側と防衛側のっていうところに関係するのかな。ちょっと2周目まだやってないのでわかりません。そもそもこの破壊値って何によって決まってんのっていうのもわかんないですね。すいません。だからその攻撃をするという意味での破壊値っていうのと、基地がどれくらい進んでるのかみたいなところの爆撃進行度を破壊値みたいな感じでちょっとなんか言ったりするのかどうなのか言葉がわかりません。はい。2周目は、爆弾速度の解除と工場の過護っていうので破壊値が2205増加するというのがつきます。砲台は一緒ですね。で、3周目を先に見ると、ゴールデンパレスはもちろん防衛の要になってくるところで、ここは砲台があって、4機ね。で、工場の過護、破壊値のアップの施設がありますという感じで、ちょっとずつ増えていく感じなんだと思います。1周目は砲台だけです。はい。なので、我々はここの LC03 を昨日守ったわけなんですけど、これが45,000という数字に今なっていると。で、他は守らなかったので、ここ多分破壊されています。で、それは、戦況というところで見ると、コア施設のスコアと小型拠点、これは全部破壊済み。これは、それぞれの報酬を放棄して、こっちの小型拠点の方を見たという感じです。なので、これで見ると、出ないな。報酬が設定されてないのかな。ちょっと今見てみますね。これね、画面わかんないんだよね。戦況があって、これを見ると防衛報酬があるじゃない？ ?LC01 とかね。これの周りは破壊されてるので、なんかもう見れないんだよな。こっちに、でも、第2の方で、第2週のところで見ると、周りのやつも防衛報酬はあるので、どれをメインで守るかみたいな感じです。2周目を参考に見ていくと、加速5ミニッツのやつが15とか、ダイヤ80とか。で、こっちだと、多いですね。はい。さっきのやつは15だったので、4個分 ?5 分加速4倍になってます。ダイヤで言うと300で、こっちは80とかなので、この3つを
例えば2周目で言うと、この3つ、周りの3つを守るより、砲台付きのここを守った方が防衛報酬が多いという感じです。という感じで、その1周目、2周目については、1周目だったら、1、2、3、4、5、5個と砲台付き。2周目だったら3個と砲台付きっていうのが、ある。けど多分、その砲台付きを守った方が報酬が多いので、そこだけ守るという感じです。で、ポイントについてはなんですが、勝敗条件ですね。勝ち負けの条件なんですが、なんか、拠点によって破壊値ってなんか設定されてるな。40とか。これ見方よくわかんないけど。破壊値ってのが決まってるのか。わかんないですね。496とかこれは書いてありますね。この家のマークに雷のマークが破壊値だと思うんですけど。これでね、破壊値40、わかんない。結局この破壊値ってのが何なのか。バフがつくのは2周目からってことっぽいですけどね。でもここでも破壊値って言葉使われてるじゃないですか。どうかと思いますよ。で、勝敗条件みたいなところで言うと、4周目の戦闘終了後、敵の破壊値が5000以下の場合勝利とみなされ、勝利報酬を獲得できますと。攻撃側を見ても、5000を超えた場合、なので5000が敷地ということです。はい。これ多分ゴールデンプレスの、でも新コードは10万とかじゃん。それで言うと破壊値ってどうなの？この破壊値が3505ってなってる。なので、この破壊値っていうのが動くんだと思いますけども。わかんねえな。ちょっと動画見てる人、すいません。まとめられないんですが、ちょっと見てみてください。ちなみにこれは496、496、496っていう風になってますが、で、あとはこっちは175、175とかでしょ？何のことやら。難しいですね。破壊値。はい。解体の時の言われる、なんかこれは175。もしかして、これを破壊すると、でもそれだと攻撃側と防御側でどういう破壊値を定義するのかわかんないですね。とりあえず175っていうのが4つあって、175、この LC03 とかっていうのが、破壊値っていうのが175なんですよ。なので、これで全部で700。これが、しない。でもこのちっちゃいやつにも破壊値って設定されてるのは251。もしかしたらこれを壊すと破壊値いくつですよ。守ると破壊値いくつですよみたいな感じなのかな。でも守ると破壊値って意味わかんないな。もしかしたらこれを爆破するとってことなのかもしれないですね。ちょっと見てあげると、これもう出ないんで押しても。
これが175とかで、175で4つあるじゃないですか。全体像を見ると、こんな感じ。これの4倍になるので、LC01 でも175とかが破壊値というのがあって、それを破壊するかしないかっていうのかもしれないですね。攻撃側として。攻撃側としても防御側としても破壊されたら、その破壊値っていうのが、例えば3000とかっていうふうに決まって、で、それが5000を超えると攻撃側の勝利ってことなのかなと思います。それぞれこれが251とか、こっちも251かな。2周目のところは251のものが、3×4 で12あるって感じ。251、3×4。なので、それで3000とかって感じですね。で、これを496。なので、例えば2周目で言うと、この MF が1つあって、これが496。で、これが251なので、このブロックを、S の114、S109、S110、MF103。これ全部破壊されると、多分その破壊値が1249っていう風になるんですよ。で、それの4倍してあげると4996ってなるので、4合わない。これが、わかんないな。全部破壊するとでも5000。でも4周目以降のその5000のスコアで勝敗が決まるらしいので、わかんないですけど、こういう感じで2周目を496のもの、251のもの、で、全部足すと1300にいかなくて、かけ4しても5000にいかないぐらいのスコアになってます。だからもしかしたらこの破壊値っていうのは、これを破壊すると破壊値いくつですっていうのが出て、すげえ、わかんないから何度も同じことを言っちゃう。そうですね。なので、この施設、軍事要請とか、この小型拠点だと破壊値40とかっていう風になっていて、中型拠点で251、大型で175、軍事要塞で496、ゴールデンパレスで3505とかっていう風になってて、なるほどね。ゴールデンパレスについては爆弾設置進行度が0になると即保護状態に入りますだって。他は書いてないから。なのでゴールデンパレスは、占領して爆弾設置の進行が0になれば保護されるので、その時点で防衛側の勝ちみたいな感じになるんじゃないかなと思います。それ以上破壊できないので。そういう感じだと思います。勝敗条件は、この敵の破壊値が5000以下の場合、勝利ということで、施設を破壊するとこの破壊値というのが敵の方にスコアが入って、その敵のスコアを見て、5000より大きいか小さいかっていうことだと思います。ゴールデンパレスで3500が大きい。軍事要塞が496。軍事要塞っていうのはこの中型のやつかな。これが軍事要塞なのかな。496ですね。で、これが2周目。
251っていうのがあるので、ちょっと見てみると、ここにも175とかって書いてあるな。コア施設の LC 系のやつが175、中型機械はまだ、小型は、破壊値、書いてねえのか、ここには。選挙じゃなくて、ルール説明か。戦場のルールで、施設で見て、小型拠点っていうのは LC とかの周りについてるやつ。それが、1回の時に5個あって、1つの区画に。だから全部で20個。これを壊すと破壊値2000とかってことだと思います。で、中型拠点があって、これが251。これが LC なんとかってやつかな。で、大型が175ってなってるのが多分、この2周目に出てくるこの S 系のやつ。あ、違うな。175ってどれだ？ LC 系か？ LC 系が175か。175が LC 系。施設小型があって、中型があって、大型が175。この中型拠点っていうのが、なるほど。小型拠点、中型拠点、大型都市、軍事要塞ってことか。多分ですけど、小型拠点っていうのが、ここに並んでる5個。で、これが都市何度もすみません。小型拠点、中型拠点。周りについてるやつね。わかんない。中型拠点っていうのが、この周りについてる、これが中型拠点。251の中型拠点。ってことだと思います。だから、小型拠点があって、中型拠点が周りにまたあるやつ。で、大型都市っていうのが、1周目の、報酬が多いところ。LC なんとか系。で、軍事要塞が MF のなんとか系。っていうやつかな。だと思います。400いくつ。ということだと思いますので、破壊値というのは、このそれぞれの2周目で、これ、こんな感じでマップが4分割みたいにされてますから、見にくいか。4分割されてて、っていう風になってるので、ここは破壊されちゃったよと。なので、この周りにあるのが小型拠点、中型拠点がこっち、大型都市、軍事要塞で、ゴールデンパレスと。それぞれに破壊値が決まってて、それを破壊すると、ポイントが入りますということですね。それの5000がより大きいか小さいかっていうのを4周目で判断しましょう。そういうことらしいです。で、それぞれこのパーセントっていうのは、破壊の進み具合、爆弾設置の進み具合。ゴールデンパレスは、爆弾の、防衛側が占領して、ゼロ、進行度がゼロになると、ゴールデンパレスは守られるので、まあ最終的なところ、ゴールデンパレスは、ここは、の時は、もうゴールデンパレス一直線に全速前進で行った方がいいんでしょうねという感じです。防衛報酬はそれぞれ設置されています。設定されています。軍事要塞、大型都市、中型都市、拠点、小型拠点。
小型拠点が5つ、中型拠点が3つ、大型都市が1つ、軍事要塞が1つっていう風になってますので、自分が欲しい報酬を得るためにどこを守るか決めていく。そういうことだと思います。一応一覧を見るとこんな感じです。防衛報酬です。軍事要塞の報酬。これがコア施設として、で、ゴールデンパレスがあって、最後に、陣営報酬っていうのがこんな感じの、なんかしょぼい報酬があります。これが防衛の報酬。ただ1週間ごとにもらえてるんだと思いますよ。で、連盟順位による報酬。こんな感じで決まっています。1位のところが 5K とかかな。そんなに減りはしないかな。この栄養ポイントがみんな欲しいと思うんだけど、そんな減りはしてないんじゃないかな。20位以下は見れないんだけど。あ、見れた。20位以下、まあ31位から50位でも 4K もらえます。これが連盟の順位です。で、個人の順位はこんな感じになってます。これ毎週集計されるんだと思います。今見てるのが防衛側のところでしたね。こんな感じでもらえてます。ちなみに僕は150何位とかだったかな。170かな。なので 4.5K もらえてます。なので、防衛で、まあちょっと資源もらって、連盟の順位で栄誉のメダル。個人で栄誉のメダル。栄誉ポイントか。そして集計報酬が、最終的な勝ち負けです。最終的な勝ち負けでは、栄誉ポイントは 55K なので、すげえでかいですね。レシピが55個。レシピが5個ぐらい買えるってことかな。金のレシピ、黄色レシピ、なんだっけ、レシピって言ってるけど、まあ分かる人には分かると思います。こんな感じで集計報酬が決まります。防衛側と攻撃側で集計報酬は変わんないですね。で、個人も防衛側で、10、106。10、106変わんないですね。連盟側も変わんないです。攻撃側と破壊側で報酬が変わるわけではなさそうです。なので、この報酬は、順位は、高い方がいいですよ。でも、低くても結構もらえます。最終的に勝つと大きいです。まあでもそんな 15K ぐらいしか変わんないから、まあ、そこまでなんか、やんないてもっていうのもあるかな。ただ、個人と連盟は結構大きいので、これ4週もらえるってことだと思いますので、毎週の戦闘段階終了後に、なので、毎週 6K とか 5K とか合わせると 10K みたいな感じが、結果としての報酬です。で、宝箱がありますので、宝箱の方の報酬も見ていきたいと思うんですが、どこから見れますか。決戦タブから見れます。これですね。右下にあるこれ。2.2 メガで全部が開くようになっていますと。で、ここをクリックすると開きます。ポイントの獲得方法、兵士の撃破、負傷を、こんな感じ。レベル11の1体破壊でプラス24。4から24。これは2から12。レベルごとに変わりますと。
レベルごとに変わる。で、破壊値、耐久値破壊っていうのは基地の耐久値。それを、要は攻撃が貫通した時にってことですね。なので、兵士を倒したりとかしなくても、相手が、無防備なのであれば、防衛を入れてないのであれば、耐久値を削ってっていうのもいいと思います。1000ずつぐらい入るから、6000ポイントって感じかな。まあ、それで言うとちっちゃいか。あとは占領していると、1秒間で300増えるので、施設を占領したり、敵基地を破壊したりしましょうということです。僕は3対5の3側なので、めちゃくちゃ囲まれたので、防衛して稼いだことが多いかなと思います。はい。次に、これは、箱は1、2、3、4、5、6、7、8、9、9箱あります。見ていくと、まあ、ダイヤとかはいいでしょう。栄誉が500とかっていう風にもらえるので、全体でいくつもらえるか見ていきます。個人ポイントです。500で、これで足して 1K。で、2K 足すから 3K。4.5K。で、6K。で、9K。合ってる？うん。で、次。で、12K。15K。5K。というふうに、戦闘ポイントを獲得すると、兵士の破壊とかでね、個人のポイントとしては、栄養ポイントが 20K もらえます。そうするとですね、個人ポイントで 20K もらえて、で、さっきのってどこやってみたんだろう。戦闘準備。報酬。あれか。戦場のルールの中。違うか。破壊値の中か。個人で 20K もらえた上で、毎週ね。毎週もらえるのは、まあ、最大でこれで 26K、31K。栄養ポイントが連盟順位1、個人も1から3とかだと、で、箱を全部開けると 31K もらえます。で、シーズンというか、イベントが終わって、40K から 50K ぐらいもらえるので、まあ 100K ぐらいになったりとかするのかな。まあ、ここはもう参加するのが必ず参加です、参加。絶対その方が良いと思います。はい。戦闘ポイント。個人順位はなんか合計ポイントと、戦闘ポイント、破壊ポイント、施設ポイントっていうのがあるっぽいですね。それは知らん。集計法、個人順位の中には、戦闘、破壊、施設でそれぞれポイントが。だからこれは、砂漠とかと同じかな。占領ポイントとかと同じなんだと思います。まあ、戦闘ポイントが一番もらえるので、戦闘した方がいいでしょう。破壊をして、どうなんだろうねっていう感じ。なので、整理すると、全員が開けられる個人ポイントの箱があって、それ以外に、成績によって個人と連盟での表彰があって、それの内訳として戦闘破壊施設っていう風に分かれてるよということです。防衛はそんなに気にするほどのものはもらえないですな。そして、
順位ですが、僕は175ですね。175。これが合計ポイントとなってます。戦闘ポイントで174、破壊ポイントで188、施設ポイントで322。これは施設に僕は入ってなかったので、占領してないのでもらえてなくて、それで言うと破壊ポイントは何でもらえてんだろうね。わかんないですけど。こういう感じで分かれてますという風になっています。報酬はこれで見た通りです。まあ結構栄養ポイントもらえるよ。やってね。ぐらいです。気になる方は報酬のところ、見直してみてください。ということで、最後に、質問いただいてた中で 0% と破壊の違いっていうと、これは100になると施設が破壊されます。相手に破壊値が入りますということです。ルールとしては、施設を守りましょう。あるいは攻撃をしましょう。その中でポイントのもらい方があるので、施設に参加、施設に駐乗したり、敵を倒したりしていくともらえます。で、施設を破壊すると破壊値を獲得なので、防衛側は、敵の破壊値が高いほど、より多くのボーナスをもらえますということです。敵の破壊値、敵が施設を破壊して破壊値を獲得。その破壊値によって、さっきの個人順位の破壊ポイントとかっていうのが、これ、防衛側どうやって決まるのって思うんだけど、まあ、あるってことだけ知っとけばいいんじゃないですかね。そんなに多くない。戦闘ポイントがほとんどなんだ。と思いますよ。報酬、戦闘ポイントがほとんどなので、戦闘させたい。そんな感じなんだと思います。こんな感じで一通り見てみました。1周目、2周目、3周目という感じ。まあ、1周目が、準備期間ってことなのかな。陣営の結成期間で、実際戦うのは2周目から4周目にかけてという3週間ということです。こんな感じで、ざっとしたルールを見て読み解いた感じ、こんな感じなのかなという感想です。これ今、破壊値975って出てますね。なので、僕らの1周目としては、975なんだと思います。なので、これが5000にいかないように防衛側は頑張る。という感じ。これタブがわかんないんですよね。これ、i マークをどの画面で押しても、このルール説明に飛びます。で、報酬を確認したいときは、これで見てもいい。破壊値を確認するときはこれ。報酬を確認したいときは、破壊値の説明の、これに行くと、ボーナスが表示されます。で、ここを押すと、破壊値の、順位の報酬が出ます。こんな感じ。そんな画面ですね。で、決勝のところから戦況の確認と、こんな感じの確認と、あとは自分の順位の確認ができます。そういう感じです。すいません。ちょっと長くなりすぎました。まあ、おすすめとしては AI の要約とかをかけてみてください。YouTube の Chrome 拡張機能とかで、要約してみるのをおすすめします。
そんな感じで、質問にお答えをする動画が作成できたんじゃないかなと思います。また質問がありましたら、ぜひコメントいただけますと、僕がわかる範囲のところを僕なりの感想で、お答えしたいと思います。ちょっと前の動画クソ長い動画だったんで、見るの大変だと思うんですけど、あえてこの動画にしてる意味合い的なところで言うと、スマホ勢ってすごい多いと思うんですよ。スマホから始めてる人。パソコンだとこんな感じでできるよっていうのを知ってほしいっていうのもあります。なぜなら、味方にパソコンプレイヤーの方が増えると、ミスった。増えると、こんな感じで画面が大きくなるので、いろいろ有利にはなるかなと。この機にスマホからパソコンでのプレイに切り替えてみてはいかがでしょうか。そんなこともお伝えしていきたかった。そういう動画でした。それでは、また何かありましたらコメント等で教えてください。間違ってるところがありましたら、これはこうだよとかっていうのも教えていただけるとはありがたいです。別に、その積極的に間違いを指摘してこなくても大丈夫です。僕としては、エンジョイ勢なので、動画でこういうことをお話しすることがあっても別に間違ってても別に僕はいいやと思ってるので、皆さんもそのつもりで見ていただけるとありがたきです。というかなんというか、そういうぐらいのテンションでやってるので、そういうぐらいのテンションで期待値で見ていただけるといいのかなと。過剰に期待をしてしまうと、ご自身がお辛くなってしまうと思いますので、そんなところです。ではでは、見ていただいてありがとうございました。今後もよろしくお願いします。お疲れ様でした。